一番あの甘く見てない第3弾って時間があればね見せたいなと思いますよ。調整が大事。とりあえず。あるある。全然ある。J リーグの1試合目。デビュー戦は緊張してる。デビュー戦はもうこうやってトラップして、あって横パス出してた。セレッソのやつが10番。相手チームにパスする。いきなり戦争。違うからさ、急激にブンって上げて感じするじゃん、一気に入るからさ、狭いけどもうちょっとこう落ち着いてやりたいな。何もできなかったけどね。どうよ、海ちょっと頑張るよ。ちょっとこの前でちょっと頑張る。今日も行ってくれよ。はい、何歳になったの？40。一緒じゃん。一緒、81でしょ。うわうわうわ、すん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 。もう俺は短い時間入るけど、ちょっと頑張って休んで、頑張って休んでたら短い。どうやん？でも大丈夫、もう全然できてるよ。大丈夫だよ。わからない、何にもわからない。いや、頑張ろう。またね。また。入るタイミングだけ伺ってこの位置に入るのはすごいいいと思います。ずっといるのもダメだ。そう、結構こういうと狙う。もうがっつり来るんで。ちょんどんって言われるんですけど。ちょんどんって何？キッカーが。ちょんどんって言う。全然わかんない。
キッカがチョンしてシューターがドンっていう。なるほどね、はい、それがチョンドンっていう、もう超原始的な普通じゃん。これでもボール行かないといけないってことだよね。あ、そうそうそう、そうだよね。左利きの何番かっていうのは一応頭に入れるようにはしておいた方がいいかもしれないです。はい、どうすいません。いやいや生徒じゃないですか。いやもう完全に素人だよ本当に。だから組にもよく言うんですけど、なんか染まりすぎないでほしいみたいな言ってて、なんかサッカーから来た時のガツガツ感とかなんかは残しといてっていうよく言うんですけど。そうだね、とりあえず今は覚えないといけないこといっぱいあるからさ、とりあえずこう染まりたいよね。そうですね、染まってないのにこれ、いやこっちの方がいいんだよねっていうのは、うん、やっぱ説得力がないからさ。確かに、知らないのに。確かに、まずやっぱ知ることが、流れやっぱ止めたくないんだよね。距離入ると雑な流れがあるから。そうっすね、結構4人しかいないんでフィールドが1個のパスでも全部、うん、あれだからさ、勉強になります本当に。見せてくれると思います。スタートからもうワンプレーワンプレー、自分の間合い入ったら誰も持ってないものがある、見せてくれると思ってます。あ、すごい、自分たちに対して言われたことに謙虚にやってくれるんで、普通サッカーで上手い人ってプライドあったりするから聞くけど素直にやってくれなかったりとか、でも全然そんなことないから、それがなんかすごい甘く見るなみたいな。ああ、一番甘く見てない大さんだよって。それはね、声を大にしていた。明日じゃないからな、試合俺。明日はとりあえずカレー食ってコーヒー飲んで座ってるよさっきまで真面目に答えてたあれなんだっけ、プレス回避。プレス回避が一番むずい。難しいじゃん、どう見ても。なんで半年ぐらいかかるもんね。え、でもゲームはずっとあれなの。大学の時にサリー、本当だからサークルで先輩に教わるみたいな感じですよね。足裏の使い方とか中取りとか。中取りって何？中に入るんですよ。あーーあーそれね。できないですね。いや絶対できるです。それはシュッてできるやつでしょ。俺できないもん、やっぱ、ま、これがまだ。スピード持ってスピード乗ってこう いけない。だからここの辺で終わっちゃう。いや分かる分かる。距離がシュンってこう出せない。そういうのも習ってない。いやだからプレス会議の時にああこれどういう動きしていいのか分かんなくて最終的に迷子になって終わる。あれむずい、プレス会議むずい。でもずっとプレス会議の練習やりたい、やってほしい、できるなら。でもあの子前のミーティングでやっと基本は分かった感じがする。あとはやっぱ細かい動きは全然まだ、もうボレーしかない。でも考えてやっぱ楽しいじゃない、フットサル。サッカーとはまた違うからさ、ね、俺あれ考えたいし、あの戦術のあれ考えたいもん、なんていうの、ね、セットプレーのやつとか考えたい。まだまだ半分ぐらいしか来てませんけど、体調的に今やれることを頑張りたいと思います。まあ、でもみんな見に来てくれてるし楽しみにしてくれてるんで、自分らしさを出せればいいかなと思います。とりあえずまあ楽しみたいね。みんながこう言ってくれてるから嬉しいよね。大さんもうやっていいですよみたいな感じじゃん、はい、でも俺としてはやっぱ基礎をやりたいし、うん、ちゃんとしたところから徐々にやりたい。時間があればねちょっと見せたいなと思いますけど頑張ります。試合前のルーティーンはね、あ、その試合前は何にもしない、本当に何もしない。前の前の日は交代駅行ったりする、うん。あとはあとはまあ神に祈る。そうそうそう、そんなもんね。